動画をご覧いただきありがとうございます。今回は2日間で合計20時間勉強した休日の様子をお届けしていきます。このチャンネルでは英会話の上達法や TOEIC のスコアアップの秘訣などを配信していくので、お見逃しのないようぜひチャンネル登録をしていただければと思います。それでは早速参りましょう。まずは最中は TOEIC 公式問題集を使ってオーバーラッピングをしていきます。以前の動画では DUO 3.0 で朝をスタートさせていましたが、TOEIC 本番を1週間後に控えた現在は公式問題集のパート3、パート4のスクリプトが朝のパートナーとなっております。ちなみにこの日で公式問題集11のパート3、パート4の全てのスクリプトでオーバーラッピングを達成。復習ついでに全てのスクリプトを通しでオーバーラッピングしていました。オーバーラッピングは結構丁寧にやっているつもりなのですが、2週間以上前に行ったスクリプトではうまく言えなくなっている箇所もあったので、本番までにしっかりと定着させたいと思います。オーバーラッピングを終えたら、この日はデルセンの1000本ノックでひたすらパート5対策を行いました。1000本ノックは1ページに9問掲載されているので、3ページを9分で終えるのを目標に解いています。ただ、実はパート5の時間管理はちょっと苦手で、9分をオーバーすることが時々あります。3ページを終えたらもちろん解きっぱなしにすることはなく、ソイラテを飲みながら間違えた問題を復習していきます。間違えた問題だけではなく、覚えきれてない単語が出てきた問題もチェック。DUOに例文やフレーズを書き込んで、DUOを読む際にTOEIC対策もできるようにしています。本番を1週間後に控えているので、サクサク進めたくもなるのですが、焦る気持ちを抑えて丁寧に復習することを心がけています。続いてお昼ご飯中はキンフレの音声を聞いていきます。普段は食事中の勉強や YouTube 視聴などは控えているのですが、TOEIC 本番が1週間後に迫っているので、追い込みモードに突入しました。ただ、食事中はあんまり集中できないので、聞き慣れているキンフレを流す程度にしています。少し休憩した後も1000本ノックでパート5を追い込んでいきます。この日だけでデルセンに6時間もの時間を投下。ゆっくり読めばわかる問題でも時間制限があると間違えてしまうこともあります。本番ではいかに冷静に解けるかが鍵になりそうです。そしてついに1000本ノックをコンプリート。残り1週間間違えた問題をもう一周して抜け漏れがないよう万全にしていきたいと思います。夕方の散歩では独り言英会話。夕飯ではキンフレの音声を聞き流し、夜は DUO 3.0 の音読。朝の勉強をオーバーラッピングに変更した後も1日5レッスンの夜 DUO は継続しており、現在は6週目を進めています。DUO の後はオンライン英会話を受講。レッスン前に今日学んだ語彙を使うイメトレをしてからレッスンに臨んでいます。ちなみにオンライン英会話はもちろん英語の勉強のために行っているのですが、個人的には息抜きの要素もちょっと入っています。私はどちらかというと内向的な性格なのですが、オンライン英会話はすごく楽しく、画面に映る自分の顔が楽しそうで時々びっくりします。軽めにレッスンの復習をしてキンフレの苦手単語をチェックしたらこの日の勉強を終了。1日目は隙間時間も合わせて10時間半勉強しました。この日の個人的ナンバーワンの学びはLikewise は挨拶の返答としても使えるということでした。翌朝の勉強の準備をしてからベッドに入ります。そして2日目に突入。もちろんオーバーラッピングで1日をスタートさせます。前日に全てのスクリプトでオーバーラッピングを終えているので、この日から本番まではパート3、パート4投資のオーバーラッピングを毎日の課題にします。一度でも噛んだらパート3の最初のスクリプトに戻るというド S ルールも頭をよぎったのですが、滑舌が悪いのでさすがにやめました。2時間ほどオーバーラッピングを行ったらカフェへ移動。移動中はキンフレの音声を聞いていました。星のコーヒーに移動して気分を上げたらパート6、パート7の多読を行っていきます。多読ではわからない単語が出てきてもどんどん読み進め、文章の全体像を把握することに注力。わからなかった単語はメモに残しておいて、多読を終えてからまとめて復習します。昼食を挟んだり場所を変えたりしながら公式問題集の全ての長文で多読を達成。なかなかいいペースで長文を読めるようになってきました。キンフレの音声を聞きながら帰宅し、夕飯を済ませたらいつも通り夜DUOオンライン英会話キンフレで1日を締めていきます。ちなみにキンフレを聞き流す際には、最近は ABC での音声その2を聞いています。音声その2ではアメリカ人とイギリス人のスピーカーが入れ替わっているのですが、結構発音が違っていて、なかなかいい刺激になります。特にリソース、アイテナリー、パターンなどはかなり発音が異なるので、一度聞いておくことをお勧めします。キンフレの詳しい使い方について解説した動画は概要欄にリンクを貼っておくので、後ほど合わせてチェックしてみてください。こんな感じで TOEIC 本番1週間前の休日2日間を過ごしました。隙間時間も合わせると2日間合計で約20時間半勉強したことになります。一日中勉強していた高校3年生の冬に戻ったような感覚で懐かしさを覚えてちょっと楽しかったです。そして近々 TOEIC を受験する予定の人は一緒に頑張りましょう。今回の動画が少しでも役に立った、モチベーションになったという人はぜひグッドボタンをお願いします。また動画の感想もお待ちしているので、ぜひコメント欄で聞かせてください。今後も英会話の上達法や TOEIC のスコアアップの秘訣などを配信していくので、お見逃しのないようぜひチャンネル登録をしていただければと思います。それではまた次の動画でお会いしましょう。See ya!